こんにちは。じゃあ。はい。今日も縦中留学学部、はい、雑談していきましょう。はい。別チャンネルで、ジェスドローパーティー、はい、ジェスチャードローイングパーティーというのがございまして、はい、3月の企画として、はい、1日1分みんなで書きましょうっていう、うん、豆もやし栽培祭っていうのを、やらせていただいたんですね。はい、で、縦中さんもずっと参加していただいたんですけれども、はい、もう最後の3日分を、今日は皆さんと一緒に書いてみようじゃないかと、うん。はい。ちょっとサボっちゃいました。はい。そうですね。今日、田中さんはここで感想をするそうですね。はい。お話でございます。まあ、周回遅れですけど、とりあえず、終わろうと、ゴールしようということですね。はい。はい。ぜひぜひ皆さんも、1分ですのでね、はい、一緒に書いてもらったら嬉しいなと思います。超絶短時間のドローイングということで。うんうん、そうですね。はい、また、概要欄の方に、やり方とか、もし今日初めてそれ知ったという方のためのご説明とは、はい、共有させていただきますので。じゃあ、まずはもう、縦長さんの画面を出してもらっちゃいましょうか。20秒っすよね。はい。よし、よし。で、今多分画面の、私たちの上の、ここら辺には、きっとその動画が出てるに違いないという想定で、はい。僕はまだスタートしてないです。言ってまいりましょう。はい、じゃあ、縦長先生、3、2、1、落ち。トウコさんですね。はい。ゴッ。お、3秒、あと3秒。はい。はい。はい、次。はい、次。はい、次。諦めがついていいですね。ああ、もう20秒しかないんで。わあ、始まってる。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい。はい。はい、あと10秒。あと10秒。よいしょ。よ、さ、はい。もう時間を3秒余らして。はい、もう、はい、これ、こんな感じでいきます。はい。はい、次。次いっちゃいますか。はい。30。30は誰かな、まだ見てないです、ここですね。お、チョコさんですね。はい。3、2、1、スタート。スタートって言ってから5秒もあるから、はい、ちょっと準備できます。はい。ね、チョコさん、ほんのりお腹大きい時なんですよね。うん、3、2、1、はい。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 はい、次行きましょう。あ、おー、なるほど。こんな背中になってみたいっていう。すごいですよね。はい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 。次。次。次。なんでそんなに焦って書くんですか？いや。焦ってはないんですけどね。はい。次。はい。ラストですね。はい。31日目。はい。皆さんお疲れ様でした。ラストは、脇田さんです。はい。はい。さあ。さあ、来い。難しいな。そうです。最後だけちょっとね、小物まであって難しいですね。あと10秒、マジしょ。そう、来たかって感じですね。3、2、はい。よっしゃ、はい、次。次。2、5、5、わかんねえ、わかんねえ。刀どこだ、わかんねえ。はい。刀どこにあるんだ、これ。おぉ、あ、なるほど。はい。はい。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。まあ、こんな感じですね。
うん、もう失敗してようが何でようか、もう書き切っちゃう。っていうか時間ないし、書き終わってる時間がないし、書き直してる時間もないし。でも楽しいですね。今みたいにリアルタイムで見せていただくと、はい、あ、そこ見たのかとか、はい、そこが気になったのねとかっていうポイントが、もうピンポイントで伝わってくると言いますか。はい、ありがとうございます。いやー、そうですね。そうか。でも私あれだな、今画面に映ってるその31番のやつなんかで言うと、はい、この上にこう上げてる手から足まで一気にガーンって線引くかなって思ったんだけど、はい、こう胴のところで一回離れてるじゃないですか、うん、はい、ああそっか、そういう書き方もあるかとかね、とそうだな、その1体目の方だと脇田さんがこう逆手みたいに刀持ってるのかな、うんうん、これそうですね、はい、この感じのこの線取りに行くのかとかね、うんうん、そうですね、もう人によって多分違うので、うん、まあそのこの、豆もやしですね、うん、こういうこういうやつで、ね、まあ象徴的な形だとは思うんですけど、うん、それをみんなでキーワードにして書いていこうという企画だったんですね、うん、はい、そうです、面白かったです。私毎日毎日ね、はい、タイムラインで皆さんの、うん、豆もやしの育ち具合を拝見させていただいたんですけれども、はい、やっぱり、みんなで書けるっていうのが楽しくて、楽しいですし、ああ、こういう人もいる、こういう人もいる、うん、私はこうだったっていうのを毎日見るって、はい、なかなかない機会だったなって思いました。で、最初心配だったんですよ。これ20秒にしたことに理由はあるんですよ。はい、YouTube のショート動画の決まりが1分なんですよ。ああ、なるほど。そう、はい。1分の中に何を入れるか、1体だけっていうかアイデアももちろんある。でも、2体入れたいな。30秒になるのかなって思ったら、はい、やっぱり用意スタートからラストまで考えたら、数秒程度どっかで刻んで、なるほど。用意はいいですか、はい、とかってやらなきゃいけないねってなったら、うん、もう答えが20秒になってしまって、はい、なるほど、はい、こんなの、書けないよって言われるかなと思ったら、もう皆さん、やりますよね。うわ、すごい豆もやしがいっぱいできてきて、うん、で、私は個人的な感想なんですけれども、はい、豆もやし30日間やってみて、うん、一番効果があったのが、見るポイントが絞り切れたっていう、切れたまで言いたくないですけど、うん、切れたって言っちゃいます。うん、切れたっていうところです。例えば、そのさっきの脇田さんの、衣装難しいな、うん、このものまで持ってるっていうのはあったんですけど、うん、でも、こうなってる手のところの、ここの肩の感じ、ここを描きたいな、だったりとか、うん、で最後のラストオーラスのポーズだったら、こう、上がってる足と地面についてる足のこの感じが描きたいな、とかっていうふうに、うんうんうん、もうピンポイントでポーズを見たときに、うん、描きたいところをこう取りに行くような、気持ちになれるようになったっていうのかな。ね、20秒だし。うん、それ以上のことはね、もう。できないですから。そう。で、それでこれをやった後に、モデル写真を見たときに、うん、やっぱりその癖が残っていて、うん、もうどんだけ時間かけて描いてもいいよっていう写真を見たときにも、まずはそこに目が行くようになったっていうのが、うん、そうですね。自分にとって大きかったなって思ってます。まあ、思いっきりが良くなりますよね。はい、ここ、うん、みたいな。はい、ここ、迷わない。もうん、まあ、あとこれだけ、みたいな感じにすごくなるので、本当に、それこそ、カフェスケッチだとか、野外で、うん、道行く人、書くときも、うん、もう、ここだけ、はい、はい、ここだ、みたいな感じの、うん、なんか思い切りの良さというか、うん、なんかそういうのは、いいトレーニングになったんじゃないかなと思います。うんうん、そうですね。もう思い返せば3年ぐらい前に立永さんがめちゃくちゃ速いスピードでこういうものを目の前でパパパって書いた時には何してんだろうってどうやったらあんなことができるんだろうって思ってたんですけど、多分これに近いですよね。ものすごく近いというか、はい、もうほぼこれと言っていいかな。そのポーズからもらったエッセンスみたいなのを、うん、まずは少ない線でガガガって書いてしまう、うん、はいはい、あとは書き足せたら書き足すみたいなね、うん、本当に何、ね、だろうされてたってまるでいない人比率とかはもうね、うん、ブレますよ早いんで、うんうんうん、だけどまあ
いただけるものをいただいとけばいいのかなっていう、このラインだよねとか、この角度だよねみたいな、これでこっち行ってるよねみたいな感じなのが あれば成功なんじゃないかな。ねえ、一日たった1分で、でも、うん、1分しか書く時間はないけど、みんなのこう電車の中だったりとか、ちょっとこう、うん、あの、時間ある時に見るだけでも全然勉強にもなって、ね、もらえたし、うん、楽しかったなと思って、また機会があったらこんなような企画をさせてもらったら嬉しいなと思っております。ねはい、またその時は立中さんも参加してください。はい、この31日分をどっかに、立中さんのやつ、まとめてもらっとこうかな。そうですね。はい。あげます。はい。ありがとうございます。はい、今回のね、記念スタンプみたいな感じでね、はい、貯めておきたいと思います。はい。じゃあ、縦中流豆もやし。豆もやし。もう一回見せてください。はい。31日目が、こちら。わきたさんですね。どこが好きでした？わきたさんの、やっぱこの、ここの流れだったと思います。ここだったと思います。うん、ここと、あとやっぱ、この、なんか手前に来る足がやっぱ僕は結構好みっちゃ好みなんで、うん、こちらも書いてますけど、ボンって、ボンってこう、膝上げてっていうのがやっぱ目についたので、うん、やっぱりそこ書いちゃったなって感じです、ね。まあ、適当とはいえ、あの、ちゃんとこっちに曲がってる、こっち向いてるっていう、そこですよね。うん、なんかそこがね、まだ私はこう、適当すぎるっていうのか、コントロールが効いてないっていうのかな。縦中さんのを見ると、この足の、あの、向かって左側のやつのが、立ってる足と上げてる足がなんか、脇田さんのかっこよさが出てる、出てるなって思うんだけども、やっぱり自分が描いたやつって、もうちょっと甘いと言いますか。ああ、まあまあ、でもでも。そう。でも気がつければいいんだよね。そうです、そうです。あの、ここいいよねっていう自分の好みみたいなのが、出ていけば、うん、出れば、いい。いいと思います。本当に。はい。ね、そして、田中さんの見て、あ、そうか。そこが違ったのかって思って、また直せるから、本当にこうやって一緒に書いてもらえるとありがたいです。ね、20秒ですからね。はい。本当にで、チョコさんがいて、トコさんがいて、ねえ。遡ったらもうどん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 。あ、本当だ。どんどんやって、うんうん、いや、一応、まあ、本当に、な感じで。できましたね。ゆいさんね。自分顔描いちゃうよなみたいな。取材者だから当然といえば当然ですけど、はい、やっぱりこう誰があのポーズしてたっていうのがこれでもふわってこう出てきますよね。ね、あとはあのブラシの太さとか変えてみたりはしてますね。うんうん、どうなのかなとか、何が一番いいかなとかっていうんで、うん、さあとブラシの種類もたまに変えてたかな。なんか、いろいろあの、それこそ、トライアンドエラーしやすいというか、20秒の、うん、あの、ドローイングなので、やっぱその辺も楽しめたと思います。この辺、スタートは結構細いんだよな。はい。これスタートですね。うん。いや、好きなとこ取りに行く、どこを見たらいいの、もうそれ以外は諦めようっていうことを繰り返しやると、うん、の抽象度を上げてものを見るっていうこともできるようになっていくし、うんはい、もういろんな思わぬ効用がたくさんありました。抽象度、大事ですよね、うんうん。どうしてもね、そう、見えてるもの全部細かいとこ行っちゃうんですけど、行っちゃうから。こんなポーズからの、うん、あの、具体的なものに行く前のその作業として、すごくいいトレーニングだと思います。うんうん、ねご参加のいただいて、ドローイング見せていただいた皆さん、本当にありがとうございます。また、次回の豆もやしでお会いしたいと思います。はい。はい、今日の立中流、ここまでです。はい。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。バイバイ。